結構僕もいろんな人を訪ねて旅はしたけれど、こんなになんか遠くに来たっていう感じは初めてかもしれない。はい、こんにちは。Wow. Beautiful house. Lovely. フィドルの神様と呼ばれるマーティン・ヘイズ。その卓越したテクニックと伝統音楽をベースにした洗練された演奏は世界で高い評価を得ています。世界中で活躍するマーティンさんですが、今もふるさとの風景が一番大切だと言います。